3ヶ月で握るところは間違いなくいけますね。ないしは1ヶ月でいけます。握るっていうところだけでいけますね。あの寿司の握り、包丁の技術とかも、体系化して教えるとできるようになりますので、昔みたいにこう見て覚えるっていう結構そういうナンセンスな部分は確かにあります。美味しく食べられました、はい、他の店舗と変わらないあの味だったかなと思います。まあ、なんか仕事の合間とかに寄った時に、まあ、やっぱいつもより少しでも、価格が安いと、まあ、嬉しいなと思います。ヒヤヒヤです。クレームもらうじゃねえかっていうところで、もうフォローに入んなきゃっていうところで大変です。お客様に育てられているという部分は、まあ、多くあると思いますね。研修だからゆっくり出していいっていうわけでもないっていうところもちゃんと教えてますし、お金をちゃんといただくんだからちゃんとしたものを出さなきゃいけない、それが第一があるんですけど、プラスやっぱりある程度、スピードも求められる部分があるので、配分が難しいという。定着率っていうところもありますし、まあ、実際こう働かないと接客とか技術がないので、本当寿司握ったり魚のちょっと知識だけなので、実際にこうサービスとかそういうこと全くできないんですね。物の管理ですとか、こう物が入ってきてから管理してお客様に出るまでの全てがやっぱりこう必要なんですね、知識として。まあ、年齢の問題もありましたので、まさか自分が寿司職人になれるとは思っていませんでしたので、私みたいなものが受け入れてもらえて実際に握れる、初めて現実の目標として寿司職人になろうと決めました。まあ、注意されること、お客さんを見ないでお寿司ばっかり見て作ってしまうので、そうですね、接客と握りっていう両方やるのはなかなか難しいなと感じています。初々しい感じがしましたじゃあこれからの期待も込めて80点で。立ち食い寿司と回転寿司の違うところって、温かいシャリを握ってすぐ出すんですね。やっぱり握りたてをすぐ食べるとものすごく美味しいんです。おすすめして、本当だったら、食べなかったみかんを食べて帰るっていう人が100名いたら1日1万円ぐらい違いますから、30日で言うと30万違いますから、だいぶ変わりますね。高騰勝負ってところがありますよね。そういったことってやっぱ現場じゃないと無理なんです。アカデミーじゃ教えられないですよ。今のところは初心者マークつけてるけど全然できるじゃんっていう意見の方が多いですね。まあ嬉しいけど、こうやっと叶ったって前提で、まあ、同じようなことができていれば、お店の仕組みとして見習いを、例えばここじゃなくても既存のお店に出して見習いがそこで育つっていうのもなればいいかなと。